恐れながら。さて。いや。ああ。ローラン、お前、昨日の夜、誰と会っていたんだ？昨日の夜？何のことだ？しらばっくれるんじゃない！お前は裏切り者！この国を捨てるつもりなんだろうが！ローランが、裏切り者？そうだ！ローランが資材搬入を監督した時に限って、ことごとくその数が狂う！そして昨日の夜、例のローブの男とローランがこそこそ取引している現場をこの俺も目撃した。ローラン、これを一体どう説明するつもりだ？そんなはずはない。何かの間違いだよ。エヴァン様、残念ですが、これだけ証拠が揃っていては私もかばいきれませんね。決まったな。ローラン、お前にはこの国を出て行ってもらうぞ。そんなに信頼がないんじゃ仕方ない。出て行くとしよう。もともと俺の力はもっとでかい国の方がハマるってもんだ。
なんだと？じゃあな、ガット、エヴァン。ローラン、ダメだよ。自らの疑いを晴らすための弁明もなしですか。いや。おい。Ha ha ha.
ローランの旦那？お前は確かガットーの。カリューです、カリュー。お頭の右腕。この男はゴロネール周辺を飛び回るなど怪しい動きをしていたためスパイ容疑で捕らえました。だからそれは誤解だって。俺はローランの旦那を探してただけ。何？俺を？すんません、どじっちまいました。相変わらず甘い連中だ。ローラン、私が試したいのは貴様の本心。かつての仲間を殺すことができれば我が臣下として認めてやろう。おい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 、てめえ何言ってんだ。どうした？まさかできんとは言うまいな。できなければ貴様もスパイ容疑で即刻打ち首に。勘違いしないでくれ。俺には俺のやり方がある。おい、冗談だろ？だって俺たちは仲間。悪いな。恨むんなら自分の月のなさを恨んでくれ。この裏切り者！どうだ、これで文句ないだろ。よかろう。合格だ。ねえ。でも。ねえ。
あのさ。やあ。ふん。ありがとうございます。うん。よし。うん。
ああ。